はい、チャンピオンシップ開幕。まあ、3500円ぐらいでいいでしょう。さあ、チャンピオンシップ第一戦、アウェーですね。浦和レッド。さあ、行きましょう。埼玉スタジアムか。初戦勝ちたいね。さあ、行きましょう。チャンピオンシップ取れればね、また4億円かな入るからね。金欲しい。スタジアムも建てたいからね。まあ、スタジアムより先クラブハウスか。ユースも拡張したいよね。ナイスカット。青木よ。はい。来た。トミーニャ、決めろよ。PK ではない。なんだそれ。ヘナチョコ。いやー、なんだあの弱々しいシュート。小学生でももうちょっと強いシュート打てるぞ。取れない。いや、エメ厄介だな。まずい。キーパー。中途半端だな、飛び出しが。続けだが。いや、追いついてよ。はい。キクハタ。はい、レドゥ。レドゥからゴロちゃんスルーして決めろ。よいしょー、登場。はい、ドティンティン、テッテッテッテで、ドティンティン。よし、逆転チャンス来た。前半でね。まあ、できればやっぱ初戦で2点差は欲しいな。やっぱ安心欲しいですから。頼むよ。ゴロちゃん、レドゥ、トミーニャ。トミーニャいいわ。フィニッシュ打たなくていいよ。息合ってない。全然合ってない。攻撃がパッとしないな。はい、交代なし。指示でキャプテンにもっと士気を上げろって、カツ入れました。さあ、士気は上がっているのか。来た。登場。おー、ひどい。退場しろ。ケイタさん。いや、結構今削りに行ってたよ。さあ、フリーキック、チャンスちょうだいよ。なんでコーナーキック、まあいいけど、コーナーキックの方が入るべ。ドン。ありがとうございます。ようやく逆ティンティン、逆ティンティン、てってってってね、逆ティンティン。後半短かったね。まあ、1点差ですけど、勝ったんでいいでしょう。はい、今月は、まあ、優勝することができました。はい、第一戦も勝利。いや、12月はタイトル2つ取ろう。おーてーてー。はい、チャンピオンシップで2戦、浦和レッド。さあ、1点リードしてるからね。最初の1点取れば2点差、でかいぞ。頼むぞ。はい、キックオフ。レドゥ、頼むわ。おめえが引っ張っていかないと、このチームは。もう東條はいなくなるからね、今年いっぱいだから。さあ、ファーストチャンスものにしてくれ。はい。来た。ゴロちゃん、お前なら決めれる。おー、まあいい、コーナーキックね。いいよいいよ。実質 PK。はい。ドンいけ。いやー、そのスラッシュパターンはね、入るんです。そのパターンはね、全然期待しなかった。ここで追いつかれたら、もったいない。耐えろ。かあ。誰？うめえな。山瀬。山瀬やめてほしいね。北海道出身で。そこはもう、スパイ行為してよ。ゴロー。そのシュート全然入らんな。まずい。追いつかれる。耐えろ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 。このパターンね。キバ。キャッチ。
よし、危ねえ。助かった助かった。わあ。いやいや、拮抗してるね。はい、交代なし。さあ、今1点差で勝ってますね。頼むぞ。2点差にしろ。頼む。取れる。あら、取れない。マジか。まだ取れる。取れない。ああ、やばい。追いつかれる。無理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 。はい。キパ、取れる。よし。危ねえ。ガッキーナイスー。来た。うわ、取られそう。何してな、こいつ、ブルガノ。おい、お前、外国枠ももったいねえな、こいつ。来年、なしか、お前。バカ、誰が、おめえ、何ファールしてんだよ。ここは集中したいですね。終わってんなぁ。まずい。いや、来年、ハットリ・フクニシのツーボラでガイファーを、空いた東条のとこ入れるのありだな。キパ。危ねえ、助かった。助かった。追いつくだけでいい。来た。お、決めるわ、勝ちだ。はい、決めろよ。よーし、東条仕事したー。もう試合終わっていいよ。いや、なんでまだあんだよ。いや、いらん。チャンスもいらないよ。取られる可能性あるから。はい。ロングボール系で。そう。あ、これは大丈夫だね。はい。あ、ファールだ。よし、時間稼げ、時間稼げ。イエローカード？うーん、富澤さん。ベルディにいた人かな。なんで蹴らしてくんねえんだよ。まあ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 。引き分けで優勝ね。一点リードしてたんでね。まあ、気持ちいい優勝ではないけど、まあ優勝は優勝なんでね。はい。よかった。じゃあニューイヤーカップもし取れなくても、来年アジグレ出れるってことだね。オッケー。まあちょ、完全取りたいよね。取るならやっぱり。まあおめでとう。はい、優勝ありがとうございます。4億円、やったぜ。20億だ。あ、解任早。5年目で解任。早いなぁ。どんまいでーす。銀髪来たよ。ヘルオ。確かに輝いてるね、髪型ね。まあ、チームが輝けるかは別ですけどね。お、あれでも好きねんぞ。おー。まあ、もっと金落としてね、チームにね。ニューイヤーカップ開幕。いや、もちろん1万2000円。決勝行くよ。はい、ニューイヤーカップ1回戦はバンフォーレゴーフ。さあ、1回戦はサクッとね。頼むよ。うん。不安にさせないでよ。このニューイヤーカップを。はい、トミーね、1点か。もっといけない？あー。ちょっと微妙だね。まあまあ、こんなもんか。はい、リストとか見ていきましょう。移籍リスト更新されたとメールが来てました。あー。まあ、ちょっとジジイなんでね。まあ、誰が来たのかわからんけど。スルーだな。はい、新人ターンセが2人見つけてきたかな？まあ、誰が入ってきたのかちょっとディフェンス多すぎてね、もう。ちょっと把握できない。ああ、でもリーダーシップあんのいいね。右サイドバック22歳か。リーダーシップはね、欲しいんですよ。我々も求めているとこではある。元山いっぱいいるな。元山こんないる？なるほど。ちょっと誰増えたのかわからんね。はい。ちょっとスカウト作成リスト見ますか。まず監督。監督結構いるね。コーチじゃない。スカウト。どうだ？カス。
パスすぎー。もう新人はもう見つけてきちゃったんで、スカウト行くか。うん。まあ、戸田さんから行くか。いや、奈良崎取れんかな、名古屋グランパスね。いや、結構人は増えてない？キーパー3人いるし、ワンチャンないかな。前より増えたように感じるけどね。名古屋いても手放さねえからな。マジで。やらしいクラブよ。鹿島。うん。鹿島、ちょっとみんな、年いってるね。浦和。ああ、都築さんね。なるほど。まあ、そこまで若返りはないか。ジェフ。阿部幸26歳か。はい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 。柏。みんないい年齢だね。あ、土井さん18歳。土井さん18歳か。ありだね。土井さんどうなんだろう。早熟なのかな。まあ、それによるよね。東京ヴェルディ。ヴェルディ、はいはいはい。ヴェルディ結構若返りしてるね。山田行ってもいいよね。いろんなポジションできるからね。なるほど。川崎。川崎あんまいねえか。マリノス。マリノスは、うわー、ユサンチョル。ありだな。20歳でもね、外国枠だからね。強いけど。そこなんよね。もう久保取れない？結構人いるよね。久保いけるべ。フォワードもなんか増えてるし。あれ前、交渉までいけたっけ？今金あるからね。金ちらつかせれば。来てくれるでしょう。アルビレックス、清水、森岡、あ、森岡取れそうか、19歳。お、人結構いるよね。ディフェンスもまあまあまあ、揃ってるように見えますけどね。まだ無理かな。七海さん取っときたいよね。森岡はいいか。センターバックいっぱいいるもんな。七海さんだな。いろんなとこできるし。よし。うわ、この3人取れたらやば。さすがに3人取る金はねえか。はい、ニューイヤーカップ2回戦。大分トリニタ。さあ、大分は J2 だよね。これもサクッとお願いします。登場。ラスト大会だからね。登場は。しっかり結果残して、また転生できるようにね、転生した時に俺に取ってもらえるようにアピールしてください。奈良崎は選手少ない。少なくない。嘘つくな。久保、選手少ない。嘘つくな。七海さんだけで、岩田だけだよ、本当に。誠実なチームは。取ろう。はい、ニューイヤーカップ3回戦はここで当たるのか。横浜 F、メリノース。さあ、ここ頼むぞ。ここ山場じゃない？うわ、ドゥトラ。くぅー。いや、抜けないのきついね、マリノスね。レドゥ、うわ、フリック決めてよ。どうした？はい、登場。ありがとう。うん、登場。うわ、登場いなくなるの不安だな。はい、2人ダメだったんで追加でオファーしましょうか。今月取っとけばね、1月に加入してくれますから。京都、京都はどうしよっかね。あー、黒部ね。まあ、日本人のフォワードやっぱ欲しいよね。うわ、中原い夏か。黒部な。ガンバ。うわ、常さん転生してほしい。やっとさん27か。やっとさんも転生したら欲しいね。シジクレイ。
まあ、転生はいい感じじゃない？セレッソ。セレッソはあんま転生してないか。わ、モリシね。21か。21ならいいかな。ビッセルはビッセル。ビッセルさんはあんま転生してない。あ、イルハンね。まあ、外国枠はちょっといっぱいなんで、遠慮してもらいましょう。下田さんね、20歳。ドゥイちょっと見てみたいね。ドゥイ。ドゥイさん、早熟なのかな？ FC 東京のドゥイ。18歳。行きましょう。あともう一人行きたいなぁ。そういえばどこだっけ？あの、持ってかれたじゃん。伊原さん。うわ、伊原さんどこ行ったっけ？伊原さん、J2 なんだよな、確かな。あ、いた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 。うわ、これ取れねえな。少ねえもん。ずいな。取られないようにするためにこれ、ディフェンス3人しかいないもん。絶対取れないよ。うわ、欲しい。ナナミさん、3億1300万、了承じゃないか。まあ、5億8500万。どうよ。はい、ニューイヤーカップ準決勝、FC 東京。さあ、これ勝てば入場料9億円。欲しい。頼む。お金がかかるんです。ナナミさん、了承したらお金かかるんです。何してんだ、おい。よし、とみんないいぞ。頼む。決勝だけは行かしてくれ。ああ、はい。いける。勝ったな。よしよしよしよ、2年連続決勝進出。お、土井選手は非常に難しい故障。うわー、どうだこれ。早熟ではなさそうだな。まあ、了承だったらそんな取ってもね、ダメージはないか。伊原さん、あ、交渉はできんのか。了承で頼むわ。おお、ななみさんダメか。でも来年21だしな。はい、行きましょう。ニューイヤーカップ決勝戦、柏レイソル。さあ行きましょう。勝つぞ国立。今年何回決勝行ったよ。最後勝ったら計13億ぐらい入んのかな。でかすぎる。はい、あとはメインスポンサーに安くね、スタジアム建設できるとこ来てほしいね。 50% のとこ、今んとこ 25% なのかな、サブだから。決めろよ。いいね。ニューイヤーカップ、トミーニャめっちゃ決めてるね。エースや。ニューイヤーカップのエースや。はい、ゴロー。なんだそれ、レドゥらしくないな。今のワンツー。別人？山下いるよ。宇野沢。危ねえ。キパ。うめえ。何そのシュート。ヤマピー。まずい。逆転やめて。キパ。おー、ラッキー。読んでたね。おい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 。おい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 。耐えろ。頼む。う、退場すんなよ。イエローだな。あぶねえ。カズマ、この試合ラスト試合だよ。うわぁ。さすがにチャンスあるか。直接いけるような、なんか遠くなってない位置。いや、蹴り直しだろ。位置そんな離れてなかったぞ。ズルすんなよ。そんな真ん中じゃなかったぞ。まずいね。久しぶりだな、リードされてんのね。おい、この試合3人ぐらい、スタメンラストの人いますからね。東条、カズマ、石川？ラスト試合だよ。あって、終わろうよ。
どうした？おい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 、準優勝じゃダメだぞ。帰ろ。2点差はまずい。ぐ。なんだそのファール。珍しい。え？ラスト試合で退場。ブルガノンに変えて宮田。だからワンボランチですね。3-4-2でいきます。そこからのフリーキックはちょっと珍しいね。マジか。終わったか？カット？できる。はい。まだ1点返すと時間的には追いつけるよ。ただ10人なんだよね。ただここで絶対決めないと。はい。なんだそのクロス。ガミガミガミー。終わったね。2点差で残りこの時間は終わりました。マジか。ドゥドゥ。優勝できん。うわー、悔しいなー。いやもうこの時間に1点返したところでね、もうミリ全然残ってないよ。いやー、もう一回チャンスください、お願いします。おーっと、決勝で先般カズマ、今年で退団の登場も涙を流しております。はい、準優勝ということで2億5000万。まあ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 。まあ、それでも今34億あるからね。土井は2億2600万。まあまあするな。じゃあいいかな。井原さん3億2700万、了承じゃないか。惜しいな。まあ、ディフェンスいるんだけどね。お、出来高条件満たしたので5000万。おー、テレビユニゾーンさん、さっさと解約したいな、このゴミテレビ局。はい、井原さんはダメ。お金欲しくないのか。おてててて、おててててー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 、おてててて、おてててて、おてててて。ジェリー得点王。いや、Jリーグ得点王が電撃引退ですからね、強制。うわ、登場、お前は間違いなくエースだったな。ムカつくシーンもあったけどね。うわ、来年大丈夫かね。37得点。クビです。理由は26歳になるから。悪くない。登場は悪くない。MVP。さあ、いや、すごい、華々しいね。いや、最後にイヤーカップ取れればね、よかったんだけど、同世代の、カズマくんが先般でね、ちょっとかわいそうでしたね。いや、福西すげえな。まだ十分実力ですからね。さあ、アジア、うちの選手でもおかしくないんじゃない？さあ、また小野伸二なのか、どうだ。お、すげえじゃん。アジア最優秀に選ばれた。おめでとう。で、あと世界最優秀のベストイレブンに入れるかってとこか。福西また入ってる。すげえな。やりますね。世界最優秀誰だ？我々が戦った中に、ミランの選手とかか？ネスタだ。
我々戦った相手ですね。ディフェンス最優秀珍しい。ミランばっかじゃん。強かったもん。ジダン、アイマル、ロナウ、サビオラ、トマソン。いいね。あ、レドゥ入ってる。レドゥ入ってたわ。U25。すげえ。これはめでたいね。やるな、レドゥ。うわ、引っ張られちゃうな、これ。オファー来ちゃうよ。はい、表彰式、エンデ。あ、秘書か。秘書はね、退職ダメです。いえ。はい。一生働いてね。はい、ペコリと。はい、というわけで5年目。まあ、良かったんじゃない？ビクトリーズカップまで行けたしね。まあ、ちょっと惜しかったけどね。まあ、確実にお金は稼げたんで。まあ、6年目。施設だったり、グレードアップしていきましょう。6年目、1月。はい、明けおめスポンサー、メインスポンサー頼む。はい、満了いっぱいあるね。頼むぞー。はいはいはい、満了満了満了。お満了。おー、どうだ？なさそうか？うわ、ないか。マジか。戦術設置。外国人フォワード選手、毎年獲得。まあでも、1年だもんね。国際カップ戦ベスト8。おー。4年間。ちょっと長いな、4年は。これ1年。ホーム試合年間勝率 75%。なんとも言えないね。まあこれが一番無難かな。外国籍フォワード選手。まあ別にザーコーでもいいしね。待てよ、今マックスいるのか。ブルガノン、ガイファー、そうだよね。え、今マックスいるもんな。マックスいるから無理か。いやー、ホーム試合75はきつい。え、サニーバーガーついなぁ、サニーバーガー。いや、金はあるけどね。これも4年も長えしなぁ。いや、サニーか。いや、しょうがねえなぁ。くっそ、ゴミみてぇなぁ、スポンサーばっかだな、ほんとに。腹立つなぁ。足元見やがって。ろくでもねえとこばっかじゃねえかよ、これ。なんだよ、これ。ゴミ企業ばっかり。まあ、優先とか船舶は結構伸びるからね。まあ、いっか。娯楽室設置改築費用減。まあ、これはありか。くっそー。旭川舐めやがって。許せねえよ、俺。まあ、優先かな。うわ、少な。だ、9億って。アジアナンバーワンだぞ。ユニゾーン継続。くそ。全然増えなかったな。はい、というわけで交渉を行うんですが、カズマさんも26歳ということで、はい、今年までです。皆さんお別れを言ってください。お疲れ。30試合 5.57 ラストの試合でやらかしました。はい、元気でね。はい、石川さんも26歳ということで、世界レベルで完全まで行きました。はい、いや、石川さんは移籍リストから取ったんだよね。おー、
自由契約リストから。結構育ったね。そして東条。いやもう間違いなく要。もう成長力落ちてるじゃん。26歳で。ありがとうございました。スタメン3人いなくなると。はい。まあ、ここら辺は、契約したけど、こいついらねえな。こいついいわ。よし。この2人だな。一応契約します。はい、というわけで契約終了。東条、カズマ、石川、ありがとう。お元気で。さあ、監督はまだ続いてると。スカウトね。まあ、新しいのでいいんじゃない?ね、特定スカウト欲しいしね。よし。さあ、どうだ?金はあるよ。いいスカウト取りたいね。一人ぐらい欲しいよね。北島。蘇我。お、中川、これはいけるんじゃない?特定じゃないんだ。うわぁ、ゴミ。マジ?マジっすか。新人交渉。まあ、新人交渉強いやつ一人だけ取っとくか。微妙だね。ちょっと安いの取っとくか。なんだよ、これ。ひどいね。まあ、新人ターンス、まあ、こいつにしとくか。移動。はい、キャプテン変えまーす。青木にしようかな。最もキャプテン向いてる一人らしいんで。よろしく。うわ、中垣も今年までか。はい、キャンプはどうしよっかな。連携か?連携だな。連携行きましょう。で、プレシーズンマッチ一発、岩田をボコると。ガオ。さあ来ました。めっちゃ見つけてきたからね。まあ、ピエールは取りたいよね。カリスマ持ってるし、18歳だしね。たくみさん。まあ、たくみさんも取りたいね。出た。未来のサッカー界を担う逸材。もちろん取り、7000万安いね。佐藤中。22歳。22歳ね。22歳っていうところがちょっとどうなのかなってとこだよね。まあ、ピエールは行くでしょ。ピエールとカイがね、契約金変わんないんだね。ヒロシはいいかな。あとは、タクミか。タクミも行こう。18歳ね。元山。6000万台はそんないないのか。はい。山陣でも左サイドバックか。あ、こんなもんでいいかな。3人。アタッチ台も1人欲しいかって考えると藤尾だよな。なんか藤尾がいいみたいなコメントありましたけどね。まあ20歳取っておくか。よし。イケメンだしね。OK。やっす。こんだけ取っても2億4000万か。いや、里中行ってもいいか?新庄のところね。右サイドバック。右サイドハーフか。いらん。はい、ピエールいらっしゃい。いや、いい新人だったね。さあ、あとはどう成長してくれるかだね。よし。あとは自由、新人自由契約。
そこで、化けもいるかだな。うわ、貝嬉しい。もう一切若ければな。最高だったな。オーケー。いや、貝はもう、すぐ使いたいぐらいだね。やりますよ。人人獣獲得。うわ、キーパー少な。強そうだね。柳。はいはいはい。はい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 。まあ、ディフェンスは別にいらんからな。いっぱい取ったからね。まあ、バケモンがいればってとこではある。西へサッカー界を背負って立つ。あ、いいっすね。でもサイドバックか。うち3バックなんすよね。残念ながら。うちが見つけてきた選手人気ないな。うわ、ディフェンスばっかだな。おうほうほう。鶴橋。早熟っぽいね。めっちゃできるな。いいな。はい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 。香川。うん、これも早熟っぽいね。うわ、悩ましい。うわ、牧田良平。うわ、宇都宮。いいね。安藤。この二人は欲しいな。23、21。サイドハーフできるし。早熟でしょう。これは行きたい。どれぐらいつぎ込むかだな。金はあるからな。4億5000万。まあ、これで来なかったらもうしょうがないよ。宇都宮も行きたい。そう、ゴミスカウトしかいねえ。あ、自由契約いいっすよ。はい。宇都宮はどうしようかな。内海か。内海は3億5千万で。はい。よし。いや、ちょっと待てよ。中盤も欲しいよな。鶴橋行くか？いや、でもそんな25人クビにするやついたかな。いねえな。いるか。いや、いねえな。じゃあいいや。ボランチいっぱいいるしな。オッケー。まあ、いっぱいはいねえか。さあ、来てくれ。はい。良平頼む。ねえ、なんで新潟。嘘。新潟より金あるよ。お前は来てくれんか。ありがとう。大事にするね。うっち。うち海はいつもオイリス行くからね。ゲットできてよかったわ。よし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 。あいつ、あ、こいつ、あ、キーパー取ろうと思ってたのに。こいつ忘れてた。まあ、いっか。オッケーン。はい、これは黄金世代と言っても過言ではない。こいつらが、旭川の守備を支えていく。お、来た。ピエールとか、カイかな？お、たくみさんね、まず。はい。まだあれでしょ？うん、ないんかいー。たくみさんだけだったわ。お恥ずかしい。はい、カイさんね。世界で十分。カイさん5番。内海は14。藤尾は、藤尾そんなあれだね。ピエール、ピエールな、藤尾が72で、匠さんが77。
ちょっとディフェンス多いか。そんなこともないよね。お疲れ様でした。チャンネル登録、チャンネル登録、登録よろしくね。あ、それそれ、チャンネル登録、チャンネル登録、登録よろしくね。あ、それそれ。